내가 어제 술 먹어가지고彼は列車で男にぶつかられた。 어이 덩어리 이 집 내한테 한 소리가 없잖아. 미쳤냐고 이 새끼야. 잡았나 지금.「だが普段の具域行使が人を殺すのに手を使う必要など全くない。」彼のような特殊能力を持つ者はこの世に一人だけではなかった。十数年前、ペク博士はある人体実験を進めていた。改造された子供たちは念動力に加え常人離れした知能も手に入れる。だがその代償として非常に暴力的になる。クジャユンはその中で唯一のレベル1の変異体。その破壊力は恐ろしいほどだ。 난 특별했어. 같은 클래스 애들에 비해서도 월등했으니까. 上層部はこの改造人間たちが成長後制御不能になることを恐れ、すべての子供の抹殺を命じた。ジャユンは自らの能力を使い、研究所から脱出する。気を失った彼女は農場で老夫婦に発見される。心優しい夫妻は、ジャユンを自分たちの娘として育てることを決意した。一方、ペク博士は実験を諦めておらず、レベル3のチェ先生にジャユンの捜索を続行させ、残ったレベル2の貴公子を当面の育成対象とした。そして10年の時が流れた。ジャユンはごく普通の女子高生として成長していた。老夫婦の農場はあまり儲かっておらず、母親も病気を患っていたため、ジャユンも家の手伝いをしていた。だが日に日に悪化する母の病状を見て、家の収入では治療費が足りないことも分かっていた。しかもジャユン自身も頻繁に頭痛に悩まされていた。彼女はこっそり医者にかかる。 이대로 너 죽는다니까? 이제 얼마 안 남았어 진짜. 뭐 길면 두세 달, 짧으면 한 달. これは彼女の家族にとって、まさに泣きっ面に恥だった。ある日、親友のミョンヒが彼女に言う。全国オーディション番組で優勝すれば、賞金5億ウォンがもらえると。この金があれば、ジャユンも母も手術が受けられる。 내 이 전문가적인 시선과 이 필로 봤을 때 ジャユンはオーディションに参加。予選を確実の通過するため、彼女は危険を冒して能力を使い、結果はもちろん大成功。ジャユンはソウルでの本戦出場の機会を得る。だが家に帰ると、テレビでマジックの映像を見た。老夫婦は心配そうな表情を浮かべていた。彼女は幼い頃にも超能力を見せたことがあった。面倒を避けるため、父はジャユンに普通に生きるよう諭していたのだ。 괜찮아 괜찮아. 요즘은 개인기 시대거든. 응? 야 잘했어. 나 저거 볼 때마다 너무 신기해. 二人はソウル行きの列車に乗り込んだ。そして彼女たちの向かいの席に座っていたのは、成長した貴公子だった。 아저씨 뭐예요? 난 모르는데? 진짜? だがジャユンはきょとんとした顔。目の前の男に見覚えはなく、彼が何を言っているのかもわからない。 구자윤이라 뭐 확실히 몇 번 하는 번호 따위보단 훨씬 낫다. 그치? 지금 무슨 말씀 하시는 거예요? 너 같은 애가 그리졌다고? 에이 그게 말이 돼? 혹시 사람 잘못 보신 거 아니에요? 自分の正体を認めないジャユンを見て、貴公子は彼女の能力を試そうとする。 아저씨 뭐 하시는 거예요 지금? 미쳤어요? 怯えて泣き出すジャユンを見て、貴公子も少し疑い始める。人違いだったのかもしれないと。 미친 새끼 아니야 저거? 괜찮아. 울지마. その後、二人は無事に収録現場に到着した。 From glen to glen and down the mountain, the rose is dying.
生放送でジャユンを見たペク博士は確信する。これこそが10年間探し続けたレベル1の変異体だと。 천천히 자세히 보세요. 실수하지 마시고. 딱 보면 알지. 봐봐. 대박. 나 소름 돋으려 그래. 本戦も波乱なく、ジャユンはまたしても1位通過。 이럴 때 인증샷 하나를 찍어줘야지. 자윤양 덕분에 우리 첫 런칭부터 대박 나겠어. 그딴 많이 할 줄 알아요? 우리 그거 특집 한번 하자. 일단 뭐 긍정적으로 한번 생각해보는 게. 収録後、2人がタクシーを拾おうとすると、突然、数台の黒塗りの車が目の前に現れる。 구자윤양 맞죠? 그런 거라면 일단 저하고 먼저 얘기를 하셔야 되니까요. 잠깐이면 돼. 2人が戸惑っていると、ちょうどタクシーがやってきた。白昼堂踊り児と、男たちも手出しはできず、2人を行かせるしかなかった。地元に戻ったジャユンが、バスを待っていると、飛行士が再び目の前に現れた。 니네 아빠 바쁘시잖아. 뭘 전화하고 그래. 오, 동했어. 아빠. 아직 버스가 안 왔나 봐. 어찌됐건 집에 빨리 가보는 게 좋을 거야. They're pretty old, 뭐? 빨리 서두르라고. ジャユンは急いで家へと向かう。そしてミョンヒに警官の父親へ電話するよう頼んだ。 여보세요. だが2人が家に着いてみると、父親とミョンヒの父はのんきに将棋を指していた。 왜 불을 다 꺼놓고 있어? 電灯を直し終えると、母親も無事な様子で部屋から出てきた。取り越し苦労だったと分かり、ジャユンはほっと胸をなで下ろす。その頃、ペク博士は長年仕えてきたチェ先生に、しばらく休暇を取るよう告げる。 뭐 이참에 우리 미스터 채도 좀 쉬시지 그래. 뭔 뜻입니까, 그게? 거의 20년 가까이 일만 하셨잖아. 今やすべての仕事は、レベル2の貴公子たちが処理している。レベル3のチェ先生はもう用済みだった。 그냥 모른 척 하시고 적당한 때 빠지셔. チェ先生が博士に従順だったのは、ジャユンを捕獲した後、彼女の脳を解剖して、自分の治療法を見つけるためだった。 걔는 어떡하시게? 아, 걔 알아서 할 테니까 걱정 마시고. 걔는 괴물이에요, 괴물. 아시잖아요. 통제될 애가 아니지 않습니까? 살려두면 안 돼요. 아까워서 그러지 아까워서. 博士に見捨てられた今、チェ先生はすぐさま別の超能力に興味を持つ人物に会いに行く。 가서 네 맘대로 하고 대신 가져만 와. 그런 년 살려두어봤자 골치만 아프지. 이것만 챙기라고. 넌 얼마나 진행됐냐? 変異した自分の右手を見つめ、チェ先生は単独行動を決意した。その夜、ジャユンが激しい頭痛に襲われる。隣で寝ていたミョンヒはトイレに立った。その時ジャユンは外に人の気配を感じる。ミョンヒも殺し屋たちに捕まってしまう。ジャユンは一別しただけで、殺し屋全員の位置を記憶した。昼間の男が歩み寄ってくる。彼の顔の傷は、10年前にジャユンを捕まえようとした時のものだ。今、チェ先生の代理でジャユンを捕まえに来た。 아저씨들이 찾는 그 애 아니라고요, 저. 네가 아니라는 거. 그거 증명해 보라고. だが彼らがミョンヒに手をかけようとした時、ジャユンはついに我慢の限界を超える。 나 아니라니까, 진짜. 아니라고. 아니라고. 니들 대체 나한테 왜 이러는 거야?
지금 이 모습은 뭔데? 괴물 같은 년.殺戮は終わったかと思われたが、そこへ貴公子が現れた。 이게 뭐야? Your memories all coming back? 아, 놓친 애들? Nah, you don't have to worry about them. 이런 찌질한 새끼들하고는 우린 수준이 좀 다르거든. 貴公子はミョンヒの前で、ジャユンの正体を暴露する。彼女はスーパーヒューマンなのだと。 아니 맨날 너랑 붙어 다니는데 너 쟤 언제 공부하는 거 본 적 있어? 근데 맨날 전교 1, 2등 하지. 또 다른 건 어때? 외국어든 뭐든 한 번 보고 들으면 못하는 게 없다고. 너 도대체 누구야? 너 진짜 기억 안 나? 그니까 말해. 貴公子は無駄話をする気はない。ジャユンにペク博士のところへ来いという。 아니면 저 놓친 애들이랑 전현이랑 We're professionals. ジャユンに選択肢はなかった。 자연아. 우리 엄마 아빠 좀 부탁해. 一方、先の殺し屋が全滅したと知ったチェ先生は、すぐに新たな手勢を集め、研究所へ乗り込む準備をしていた。やがてジャユンは、かつて悪夢を生み出した場所へと戻ってきた。そこは廃墟のように見えるが、実はペク博士がずっと使い続けていたのだ。 옛날 추억이 좀 떠올라? 내가 씹어줄까? ジャユンは観察室へ連れて行かれ、椅子に拘束される。 잘 들어왔어, 아가씨. 自分の最高傑作を前に、ペク博士は興奮を隠せない。何せ唯一のレベル1なのだ。 도대체 저한테 왜 들이러시는 건데요? 기억이 없다 그랬지? 이리저리 충격이 컸을 거야. 그치? 그날이라뇨? 편하게 있어, 아가. 博士は部下にジャユンへ注射を打たせ、彼女の記憶の回復を促す。かつての残酷な過去が一瞬でジャユンの脳内を駆け巡った。 괜찮니? 뭐 좀 뒤죽박죽이라 힘들긴 하겠지만 세상에 나만큼 뇌를 갖고 이것저것 다 해본 사람은 없어. これこそがジャユンの頭痛の原因だった。 얘, 내가 널 만들었다고. 우릴 다 죽이려고 했어. ペク博士は当時ジャユンを殺すつもりはなかった。ただの偶然で彼女を逃してしまったのだ。最強兵器の帰還にペク博士は司法を得たかのように喜ぶ。 세상 일이라는 게 그래 내 맘 같지가 않아. 알겠니? 널 정말 오랫동안 찾았어. 넌 그럴 수 없는 아이잖니. 안 그래? 彼女は部下にもう一本注射を打たせた。この薬を使えばジャユンは能力を無制限に発揮でき、副作用も一切なくなる。ただし薬の効果は1ヶ月だけ。健康な状態を保つには、毎月博士から薬をもらう必要がある。これでジャユンを支配できると博士は思った。だが彼女はジャユンの能力を甘く見ていた。 내 선물 마음에 드니? 기대 이상이네. 나 이럴 줄 알았어. 뭐? 우리가 찾아낸 게 아니야. 저 씨발년이 우리 찾아낸 거지. 実はジャユンはこの10年間、ずっと自分を治す方法を探していた。だがネットの情報では何もわからなかった。最近、余命ミコゼと宣告され、ジャユンはオーディションに出ることを決意。わざと能力を見せつけて、ペク博士に自分を見つけさせたのだ。貴公子が目の前に現れた時、ジャユンは計画が成功したと確信した。あとはただひたすら演技を続けるだけ。そしてまんまと解毒剤を手に入れた今、もう演じる必要はなくなった。ジャユンは男の銃を奪い、ペク博士の前に立つ。
博士は慌てて麻酔ガスを放出させる。빨리 끄란 말이야. 다 끄란 말이야, 새끼들아! 진짜 반가워요, 박사님. 나처럼 머리 지은 애가 그걸 있겠어요? 이런 영악한 년. 기자는 어딨어요? その頃、貴公子が部下を連れて駆けつけていた。突然、チェ先生の決死隊が到着したのだ。貴公子は2人を残し、博士を助けに急ぐ。チェ先生は1人を始末し、部下に敵の頭を狙うよう指示。自分はジャユンを探しに向かう。仲間が2人殺され、女殺し屋はイラつきを隠せない。おい。ジャユンが博士を連れて保管室へ向かっていると、突然、だがジャユンは全くの無傷。 너 안 본 사이 많이 세졌다? 貴公子は隙を見て、ジャユンの腕を一本折った。だがそれでもジャユンにはかなわない。貴公子を退けた後、ジャユンは平然と腕を元に戻す。ジャユンは念動力で銃を手に取り、とどめを刺そうとしたその時、 왜 니들끼리 싸우고 지랄들이야? 괴물 새끼들끼리. その時、後ろで博士がギャーギャー騒いでいる。 머리? 미스터 체! 본사에 바빠 죽겠는데 말 존나게 많네, 씨발 진짜. チェ先生がジャユンを始末しようとした瞬間、女殺し屋が背後に現れた。だがチェ先生が振り返ると、ジャユンの姿はもうなかった。貴公子と女殺し屋がどうにか立ち上がる。二人でジャユンを挟み撃ちにするつもりだ。 보고 싶다 그랬지.強大な念動力の前では、貴公子がいくら力を込めても抵抗できない。연구소 어디야? 너 계속 그러고 살고 싶은가? 그냥 구자연으로 죽었을 거야. 구자연으로 계속 살 거라고. すべての障害を排除し、ジャユンは残りの解毒剤を手に、研究所を後にした。家に帰ると母はすでに重体だった。彼女は薬の大半を母に残す。母の治療のために、自分は日本だけを取った。残された数ヶ月の間に、ペク博士の背後にいる巨大な組織を。 몸 잘 챙기고 네가 뭘로 태어났든. 父が言い終わって振り返ると、
ジャユンの姿はもうなかった。2個後、ジャユンはペク博士の双子の妹を見つけ出した。彼女はとっくに多くの解毒剤を持っていた。だが今回ジャユンが望むのは根本的な解決だ。 아니야, 그러지 마. 엄마 괜찮아. 모가지 날아간다.